それではインドネシア税務5ミニッツ始めさせていただきます。本日はインドネシアにおける移転価格税制について解説していこうと思います。移転価格税制はグローバル企業にとって避けては通れない論点となります。またインドネシアにおいては2022年頃よりこの移転価格が税務調査における指摘のトピックとなっており、新たに施行された国税規則調和法における改正論点からも税務署が移転価格における指摘から税収確保を目論んでいる節が見て取れます。インドネシアにおける移転価格税制の概要を本動画にて解説をさせていただきますので、ぜひご参考ください。まずはチャプター3にて移転価格税制の概要を解説させていただきます。グループ内取引を恣意的に行って過度な節税を行うことを防止するために、一定の要件を満たす会社に対して移転価格文書の作成が求められております。どういうことかと申しますと、例えばグループ内で取引価格を通常の価格と異なる金額に設定すれば、一方の利益を他方に移転することが可能となります。販売価格を高く設定すれば、仕入れ側の国の利益が売上側の国の利益に移転しますね。グループ間では簡単にこの価格設定により利益転ができてしまうため、移転価格税制はこのような海外の関連者との間の取引を通じた所得の海外移転を防止するための税制となります。インドネシア移転価格税制における関連者の定義は 25% 以上の資本関係を言います。 50% 以上の資本関係とする国が多い中、インドネシアは 25% である点ご注意ください。海外の関連者との取引が通常の取引価格で行われたものとみなして所得を計算し課税する制度となります。移転価格文書にはマスターファイル、ローカルファイル、国別報告書があり、作成要件を満たした場合、インドネシア法人において作成する必要がございます。会社としてはグループ間取引が独立企業間価格で行われていることを証明しないといけないんですね。これを証明する文書が移転価格文書となります。それでは続いて移転価格文書の作成義務要件を解説させていただきます。チャプタードゥアです。移転価格文書には各文書ごとに作成要件が定められております。マスターファイル、ローカルファイルについて、4つ目の条件であるインドネシアよりも法人税率が低い国における関連者との取引があるという要件は当てはまりやすく注意が必要です。シンガポール、タイなどは現在法人税率がインドネシアより低いですので、これらの国のグループ会社との取引がある場合、作成義務が発生する可能性がございます。国別報告書の作成がインドネシアで必要になるケースは稀です。一方、似た報告書名で CBCR ノティフィケーションというものがございます。こちらは CBCR の作成の可否を報告する書類であり、すべての会社でこちらのノーティフィケーションの提出は必要となりますので、ご注意ください。それでは続いて移転価格に関連する税務指摘を解説させていただきます。チャプターティガです。税務調査サポートを対応させていただいております立場から申しますと、コロナ前後において税務調査内容に変化が生じていると感じます。この中で企業の業績悪化が著しい中、課税所得が当然減少し、税収減も深刻化しております。その影響と推測されるのですが、近頃ですね、税務調査が厳しくなっているように見受けられます。特に移転価格に関し非常に厳しい指摘を受けているようになっており、これまでにない新たな指摘としてスライドの2点が挙げられます。1点目ですが、移転価格における指摘において利益率を税務署が考える妥当な水準に調整され、売上原価の損金否認をされるというケースはよくある指摘の一つになります。ただ近頃見受けられる傾向として、この利益率のために利益率の調整のために減少する売上原価分を
本社への配当とみなし、配当金にかかる源泉税 20% の申告納付漏れとして指摘追徴してくる事例が発生しております。多くの企業において、課税所得が減少していることもあり、売上原価の損金否認から課税所得を増加させるという通常の調整では、課税所得がマイナスのままで追徴がうまくできません。そこで、なんとか税収確保のために別の調整方法、つまり配当とみなし源泉税 20% を追徴するといった方法に動いたというのが、税務署の思惑なのではないかなと推測しております。正直ですね、理解に苦しむ調整ではございますが、このような調整が法令、国税規則調和法ですね、にて新たに規定されてしまっており、また実際にですね、指摘が行われる事例が発生してきております。また、スライドの2点目ですが、税務調査において、マスターファイル、ローカルファイルなどの移転価格文書の提示を求められることは、これまでも行われておりました。ただ、2022年頃より、移転価格文書の作成過程を直接説明し、かつデータベースからの比較会社の抽出過程についても、税務署に出向いて説明することを求めてくる事例が発生しております。このような背景によりですね、移転価格税制は今ホットなトピックとなっておりますため、これまで以上に文書化の精度を上げることが求められると考えております。ちなみに、インドネシアにおける移転価格文書は、作成義務を満たした場合、決算期末より4ヶ月以内に作成が義務付けられております。会計監査完了後の数値を用いる必要がございますため、4ヶ月以内での移転価格文書完成は、ほぼ不可能であり、実務上はですね、なるべく早く作成し、作成日は4ヶ月以内の日付としている会社がほとんどでございます。はい、本日のインドネシア税務5ミニッツいかがだったでしょうか。概要欄にですね、私の連絡先を記載しておきますので、ご質問等お気軽にお問い合わせをいただけますと幸いでございます。動画作成の励みになりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。次回はあさって水曜日です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。